ニエ姫の婚姻身代わり王女は帝国で最愛となる。シナリオは、小国の王だったトッチャマがクズのカマセイヌの、弟のクーデターによってガメオベラ。そこから、地位も何もかも剥奪され、カマセイヌの娘のクズ、カマセイヌに二奴隷のような扱いを受けて生活をしていた元王女が主人公。なんやかんやあって、この手の漫画のテンプレ通りに、悪霊がパナイイケメソから婚約の打診が入り、それを嫌ったカマセイヌメスは、身代わりに、主人公を差し出す。差し出された場所でカゴの中の鳥な生活をしており、奴隷の生活よりも、いいよ恋よ発展倍マシだったし、お子さんもできたので、ママ、エアロって感じで、安眠を享受していたところ、下野、襲来。主人公の地位を狙ってカマセイヌメスが大受けにスネークしてきて、主人公はガメをベラしてしまう。ここでタイムリープが発動、分岐前まで戻り、読者はこの漫画がタイムリープものだと認識する。一度目は受動的に過ごしていたから X デイに対して対策できなかったんだということに気づいた主人公は、不器用なメインヒーローとの関係を改善したり、メイドさんの好感度を上げることで、今度こそ、カマセイヌたちをダマーするんじゃないかな？というは思って唐突とする、女性向け漫画。この漫画は、テンプレ悪役霊嬢もののテンプレを踏襲している作品であり、安定感があるし読みやすい。次にタイムリープに至るまでの前振りに工夫があり、読者も一度目で主人公がやらかしたポカを追体験できる設定しており、工夫が効いている。ここからネタバレ？おまんじゅうの好みの話だが、おまんじゅうは一度でも敵対した奴はダマーする作品が好みであり、この漫画は主人公のアマちゃんが、主人公に立てついたスパイを粛清させないシナリオだったので、ダマー成分は少なめだし、ダマーをたしなみたい人向けではないかもしれない？好みの話なのぜ。ただ、この漫画を読んでて、あのシーンで、譲歩しておいて、こっそりリアルポンキッキーするってシナリオ作ったら面白そうかなって思ったのぜ。そんな感じの漫画。